Ladies and gentlemen, welcome back to the OEH Radio. Hi. We're very happy that you're with us today. We have two wonderful guests with us, and I would like Mr. Hide-san to take the microphone now. Hi, ありがとうございます。あの、初めて、何回目? How many times you can do that this time? How many times? Three times? More time? Probably more. More? Yeah. Five? Yeah. 5回目ぐらいだけど。だんだん上手になるっていうか、離れしてきておもろいっていう最初結構ガチガチで何も言えんかったけど、ちょっと上手になるっていう面白いね。ね、ニルス、ありがとうございます。今日はあのドイツから来たニルスがアシスタントしてくれます。はい、リビングリッシュ始めていきましょうか。はい、リビングリッシュとは住むというリブ、英語のイングリッシュを合わせた造語で、日本で唯一の住み込み型英会話スクールイングリッシュハウスの代表、私渡辺秀和と、ニルスがね、はい、アシスタントしてください。お願いします、うん、はい、ではでは、今回もですね、あの素敵なゲストをあの来ていただいております。レギュラーの船越さんから、はい、ご紹介、まず船越さんが英語で自己紹介した後に、はい、ゲストをご紹介していただいて、はい、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ハロー、アイムタケロ船越。 It gets warmer in the day and I can't wait for the spring season. Speaking of spring, it is the season ofGraduation ceremony and entrance ceremony. What do you have memory in elementary school, junior high school, and other students' days? I will have a junior high school class reunion next week.It's been 28 years for me to meet them. I'm looking forward to what kind of talks are going on. So let's introduce our guest today. He is fresh, yet very active in his work. I'm always impressedWith the positive work experience. His name is teacher Segawa. はい、Segawa さん。じゃあ、英語で負けんように自己紹介します。Okay. So, hello. I'm Shota Segawa. And I have been working for a cram school for 2 years now. And I have been teaching English for 2 years too. And I love students in my cram school, and I love teaching English. And what else? My hobby is watching movies, and I love traveling. Thank you. はい、素晴らしい。Great. 船越さんもだんだん上手になってきますね。素晴らしい。今回はあれですか、入学し春になってきたねっていう、だんだん暖かくなってきたね、春になってきましたねっていう、卒業シーズン、入学シーズンでっていう感じで、はい、で、なんか聞くところによると同窓会が、あ、そうですね、中学校24年ぶりに、はい、はい、来週、はい、あるんで、はい、ちょっとどういう話が出てくるのかな、はい、面白いですね、楽しみだな、そういう、え、24年間なかったんですか。そうなの、中学校のあれはなくて、まあ高校とかね、はいはい、そこはあったんですけど、で、24年ぶりに初めて、はい、第1回目の同窓会、はい、はい、わ、まあ、ちょっとちっちゃいあれですけど、いやいや、十分、はい、楽しみです、はい、いいです、そういう話でした、はい、はい、はい、ではでは、瀬川先生、はい、ニルスからちょっと質問をしますので、はい、英語もしくは日本語もしくはその他の言語、何でもいいのでお答えください。はい、ニルス、じゃあ、はい、Mr. Segawa, you said you love to travel, so I would really like to know, where have you traveled so far? Okay, I've been to Canada when I was a university student, and I also been to Korea, America, and Indonesia. Great. Yeah. So Vancouver in Canada? No, Toronto. Toronto, yeah. I see. Okay.Toronto's very popular for Japanese. Yeah, a lot of Japanese people there. 素晴らしい。今まで行ったとこがカナダと韓国とアメリカとインドネシアに行ってきたと。で、カナダは大学生の時に行ってきました。そうですね。へー、すごい
ところですね。はい。じゃあどんな質問？次の質問いきましょうか。Next question. So, I'm sure there have been a lot of interesting memories when you were traveling so much. But what would you say was the most interesting or crazy experience? Crazy. いいね。Crazy. ね。今までで一番クレイジーな経験はって聞いてますけど。Okay.So that was a very good question because that was very crazy. When I went to the comedy show with my Canadian friend, and he was crazy. Yeah. And I went there, I found some strange signs, which was marijuana signs. Okay. And I went into the store. They were like,talking each other, and they were sitting on the black table, and they were all smoking. Yeah. I don't know what they were smoking, but I found that was marijuana. Oh, right. Yeah, I can't smoke. Yeah. So I didn't do that, but everyone was smoking there. Mm. And the comedy show started. Mm. They're always laughing,、mm. but I don't know why they were laughing. Oh, that's a great point. Yeah, that's a great point, right? それは面白なかったけど、あの葉っぱ吸ってたからおもろかったっていう話。そうですね。面白いね。何漫才みたいな見に行ったら、そうですね。それが我々吸う場所やったみたいな。そうですね。ね、もちろん当時はあれよね、はい、あの北米はあかんかったもんね。そうですね。今は合法になりましたからね、別に、あの、あれ許可ぐらいかな、なんか場所によって違うのかな、そうですね、特別な許可があったりとか、まあ自由に行けるとこもできてるんで、今は大丈夫だよね、そうですね、はい、面白いそれは笑うよね、いやもう爆笑でした、ね、爆笑やったね、面白ないけど、面白ないけど、うん、それでも店的にはええんかな、え、なんでしょうあかんな、あかんあかんでもまあ海外行ったらね、やっぱそういう経験もいっぱいあるもんね、うん、そうですね、ね、うん、で、カナダは何をしに行ってきたの？は、うん、あの最近よくみんな使ってるワーキングホリデー、うんうん、あーで行ってましたのビザをビザをですね、はい、え、ワーキングホリデーって多分知らん人も多いと思うんだけど、はい、どういうあれかな、ビザというか、こう、いろんな国と日本がこう、うん、条例でつながってて、今20カ国ぐらいかな、そうですね、うん、1年間だけ、まあ、国によっては1年以上とかもありますけど、うん、まあ延長できたりとか、ね、そうですね、うん、まあ、1年間働いていいよみたいな、働きながらバケーションすごいホリデーを過ごせるっていう、そうですね、はい、でこれはもう30歳未満じゃないと取れないので、そう、はい、まあぜひあの30歳未満の方はまあホリデー行ってみてはどうでしょうかっていう、本当あの行くべきやね、ワーホリはね、おすすめですね、うん、おすすめやね、はい、他はないんですか、なんかこう、エキサイティングな経験、エキサイティングな経験、はいはい、なんだろうな、ワーホリで行ってみて、ああ、はい、そうっすね、うん、あのこれ英語ですか、日本語ですか、日本語でいいよ、日本語でいい、あの関税に、うん、初めてあの関税ですね、税関、うん、入国審査の税関の時に、うん、こう聞かれるじゃないですか、うん、あなたは何にしに、何をしにうん、カナダに来たのって、まあ目的とかね、ですよね、うんうん、よく観光です、観光です、サイトシング店っていうので僕は、うん、あのサイトシングじゃないので、うんうん、普通に仕事ですって、うん、いやいやいや仕事ですって、仕事やんってね、うんうん、そしたら、うん、全然こうようわからん質問がいっぱい飛んできて、うん、学校行くのとか、うんうん、で学校決まってなかったし、うん、家も決まってないし、うん、なんなら仕事も決まってないので、うん、いろいろ聞かれて全部答えられたんですよ、ああなるほどね、で英語もよくわからんし、うんうんうん、って言ったら、いや英語できへんのに、いろいろ決まってへんのに、うん、どうやって働くの、うん、超怒られて、あめっちゃ怒られたんですよ、立たされてパスポート渡して、立たされながらそれを言われたわけよね、罰せよね、うんあ、来てられたどうしようみたいな、舐めてんのかカナダお前みたいな感じで、そうそんなんで生きていけると思うなよみたいな他にもね、そういう人いたはずなんですけどね、まあ、たくさんいるやろね、で、トロント行ったらその人全然いなくて、うん、ああ、そうなの、俺だけみたいな、みんな決まってて、そうなんですよ、学校決まってたり、そうなんですよ、へえ。でもね、初日から超グレるっていう超困った、ね、困ったっていう感じで困ったんですよ、宿とかは決めてたの、宿も決めてなくて、
行ってから空港の Wi-Fi 使ってね。空港の Wi-Fi 使ってネットで予約したんですよ。へー、できたの？できたんですよ。ラッキーやった。ラッキーやったの。着いたのはトロントに着いてね。そう、トロント空港に着いて、そっから街中には行けたの？街中には行きました、行きました。普通のなんとかバスで、電車とバスで行きました。電車とバスで公共機関で行って、はい、行きました。へーすごいね、いい経験やね。飛び込んだって感じ。飛び込ん、弾丸で行きました。で、全然英語もできず。英語はその時全然できなかったですね。ジェスチャーで。ジェスチャーと、うん、まあ、電子辞書持ってきたの。ああ。ガムシャル。電子辞書を。電子辞書だけを頼り。ああ、そう。よくでもホテル行けたね。そうですね。チェックインできたね。チェックインは、ちょっとこうなんか練習しといて。あこんなやろうみたいなイメージしてイメージしてあ多分こんな感じだろうなっていうイメージ それは合ってたの？いやわかんないですそのイメージ多分合ってたんじゃないかなってもう入れたんであだってチェックインできたから合ってたんじゃないかみたいなへえおもろいなでも普通はね準備していった方がいいんだけどねそういう留学はねそうですね、うんうん、あんま飛び込むっていうのはちょっとリスキーよね。そうですね、うん。うまくいったからよかったけど。そうですね。うん、ね。なるほど。そうかそうか。へえ、面白いなぁ。いろいろカナダで。結局、じゃあワーホリでどれぐらい行ったの？もうちょうど1年。1年間。あ、フルで。フルで。ワーホリの期間全部使って。へえ、で、漫才見に行ったりとか。漫才見に行ったりとかね。ラリッタリンとか。ラリッタリンとか。僕はしてない。僕はしてないって感じで。そうかそうか。なんかこう、これ持って行ったらめっちゃ役立ったとか。あ、カナダですか。うん。なんでしょう、うん、日本の人。もちろん電子辞書を持ってたよね、その当時。何年前や ?10 年前ぐらい。10年前ぐらいです。今やったら、なんか、通訳のあれあれや、ポケットみたいな。あ、確かに。あんなんがいるのかいらんのかとか英語的なとこ言ったらもうスマホがあったら十分まあまあね今はスマホで全部役立つもんねパスポートより大事やねそうスマホの方がねそう、うんうんうん、なんかこうこれ役立ったなとかあ逆にこれ持っていったらよかったなみたいなの僕ね途中でね日本人の友達が旅行しに来てくれたんですうんうん自分であ遊びにそうあの訪れそう、うんうん、瀬川先生に会いに来てくれたわけね、うん、で僕の家泊まったりして、うん、向こうからしてこう宿題がね、うんうん、浮くじゃないですか、うんうん、でねそれでシャンプー持ってきてくれたんですよ、うん、シャンプー、うん、日本から日本から、うんうんうん、で、まあ、向こうのシャンプーいろいろ売ってるんですけど、うんうんまあ、日本のやつもあるもんね全然違うみたいな、うん、ガシガシなんだガシガシなるんで、うんうんうんもうそっからもうすごいシャンプー毎日楽しい、うん、ああ日本のシャンプーすげえぜみたいなそうなんですよああそれね僕もあれ何歳21か2ぐらいの時もうそれこそ20何年前やねんけど、うん、ポンプの一番大きいシャンプー持っていったもんああうんいりますよねいやそれはそのカナダの友達というかに言われていやシャンプー持っていった方がええでって言われて、うん、ああそうなんですよ、うんその当時はやっぱりなくて今はでも日本製の結構英語があったりとかするとかねあれやけどね、うん、当時はほんとそうで、うん、で水も違うからそうっすよね全然違うねんねガシガシになって重いっすよね、うん、そう髪の毛がもうほんとガシガシになってねなんか結構カナダ人とかの金髪の女性髪の毛めっちゃ長い人とかおるやん、はい、髪の毛細い人とかは毎日洗えへんからねああ、そうなんですね、うん、ちょっと臭いみたいな本当にもう週に1回とかしか洗わんって、うん、やっぱ毎日洗ってたらガシガシなるもんで、ねはい、ですね、はい、話はつきませんがちょっと、告知をちょっとお仕事をしてもらわなあかんので、はい、そうですねぜひぜひ、はい、はい、はい、ありがとうございますありがとうございますはい、はいいいですか？はい、どうぞ。はい、そしたら今、KEC では、枚方本校と、葛葉本校でですね、レプト、こちらですね。レプト、はい、レプト子供英語教室っていうのをこうやってます、はい。で、これ何がすごくいいかっていうと、個別指導型でね、はい、実質指導型ってこうね、ネット見たら、ここの写真も書いてあるんですけど、まあ、これは何かというと、もう完全に個別で、みんな一つの教室でレベル別にこう対応ができるんですね。個別指導型やねいつからでも始めれるよ、うん、みたいなはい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 そこがすごくいいとこ、うん、あ、だから別にいつでも
今から今日行って今日から始めたいって言っても OK。 そうなんです。そういいですね、いいですね。でめっちゃ対応できる子から全然初めての子まで、うんうんうん、いろんなレベルに対応できるテキストが、うんうん、まあ個別やからね。そうなんですよ、うん、全部揃ってるんで、僕実際今教えてるんですけどね、ここ載ってるもんね翔太先生載ってるね、翔太先生ですけど、うん、はい、はい、もうめっちゃ教えててね、教えやすいし、うん、子供さんたちも自分に合ったものでね、うん、英語毎日できるみたいなのがそうね、あってね、はい、はい、とてもおすすめなので、新学期も始まることやし、そうですね、ね、はい、始め時やね。そうですね。で、なんか書いたのね、入学金無料。あ、そうです。マジっすか。そう3月、今もう3月も残り半分ですね。ほんまや、急がない急がない、もう何か来てくれてるんで。ああ、しかもね、3月受講料無料。あ、そうなんですよ。マジよ、もう早行かなあかんよ。早行きほしいですね。で、漏れなくない、蛍光ペンもくれる。蛍光ペンも割れちゃう。すごいよ、KEC のロゴ入り。ロゴ入りです。これはもう行かなあかん。すぐ行かなあかんね。わかりました。はい、はい、じゃあ、詳しくはそうです、ね、いつものようにホームページを、ホームページを、はい、あの KEC と、はい、売っていただいてっていうことですね。はい、わかりました。はい、では皆さんぜひ、検索してもらって、はい、すぐ子ども英会話教室レプトンへお越しください。はい、ありがとうございます。はい、では今回はこの辺で、はい、終わりましょうか。はい、じゃあ、ジルス締めてください。はい。はい、Ladies and gentlemen, dear audience, thank you very much for listening today. I hope you enjoyed it as much as I did. And we were hoping very much to see you soon again. For now, bye-bye. Bye-bye. See you next time. Bye-bye.